川崎横浜駅間乗り合わせております。京急川崎折り返しの電車はプライム列車を乗りにご利用しております。入れ替えに時間がかかっております。列車が整うまでもう少々お待ちください。お客様にお知らせいたします。上り方面、今後の電車は6番線よりエアポート急行、羽田空港行きです。ただいま折り返し電車の乗車をしております。電車到着までしばらくお待ちください。お待たせいたしました。6番線ご注意ください。エアポート急行、羽田空港行きの到着です。当駅を出ますと、京急蒲田と空港線内各駅停車いたします。品川、都心方面には参りませんのでご注意ください。